4本でラウンドするサルゴルファーハゲ、ゴルフ道場ハゲパーションハゲでございます。中古クラブシダ検証、今回こちらでございます。ゼクシオプライムのロフト17度ドライバーです。でスペックがこちら、ロフト17度、 44.5 インチ、シャフトフレックス R3、 41g、 トルク 6.1、 中上司です。普通のレディースぐらいだね。硬い。まず最初はちょっと普通に打ってみます。リアップでハブライン短っ。天ぷらみたいな球。計測器は忘れました。はい、まず最初は普通に、普通のちょいドローイメージ。めっちゃ上がる。すげえバックスピン。止まるドライバーですね。はい。でここから。あれを低い球でちゃんと前に行く、ちょっとフックボールって言います。あ、計測器あればな、距離の違いが分かってんのに。はい、だんだん低くしていきますよ。もうどんどん上がっちゃった。ちょっともっとかぶせますか。フェースかぶせます。さっきので10度いかないぐらいのかぶせでしたけど、今回結構かぶせてます。まっすぐにしちゃダメだね。あれでちょっと一発チーピン打ちます。もうこんなとこ行こう。はい、もうゴロみたいなチーピン打ちます。フェース20度以上かぶせてます。よしよし、この高さだね。高さでターゲットに打つにはこうです、こうです。最初の止まる球と比べると30ヤード以上違うと思う、距離は。はい、もっと低くします。もうフェースこんぐらいかぶせてます。こんぐらいかぶせてます。これで。いきますよ。おお、浮くな。あれだ、あんな浮く。私はここにワンバンさせるようにやってんの。じゃあ本当にワンバンさせましょう。ほぼチョロになるけど。ほぼチョロ打とうとしてあの高さだね。いい高さでしたね。かぶせてこう当ててます。こうです。かぶせてイメージはこうです。かぶせてゴロ、
かぶせて、こいつで、こいつでもうちいと。これはダメだね。吉郎先生っぽくなってきたからな。ちょっと逆をやるので、アングルをこっちにしないと映んないんで、ハイロフト低いすら難しいね。これ飛ばないけど、イメージ通りの高さ。面白いな、このクラブ。もうちょっとシャフト柔らかいともっと面白い。ちょうどその柱が映っちゃった。映ってるかな、球。もうちょっとこっちにするか。そこにバンバンよ。あ、打ち込んじった。天ぷら。ワンバンよ。あー、ティー叩いちゃってんだ。ティーを叩いちゃってますよ。ティーだな。キャリーはそこです。低いけど、あれはものすごいスピンが入ってるので転がんないですね。はい。いや、面白いね、これ。このクラブ。さっき言って、ハイメイともう営業終了だから、軽めに。でキャリー180ぐらいかな。もうちょっと長ければいいんだけどね。80ぐらいでしょ。ってことは、もっとスピード落として、このスピードでも浮いちゃうんだね。名機ですね、名機。これと弓シャフトだったら面白い、もっと。体なんか、180の看板当たりました。回さない。これだけ。こうなっちゃダメ。何もしない。何もしない。おい。おい。面白いクラブでした。ロフト17度ゼクシオプライムでした。また試打検証やりたいと思います。最後までご視聴くださった方ありがとうございました。パーシモン萩でした。ごきげんよう。